南関東 DeNA ベイスターズ、本拠地マリンスタジアム3勝0敗、神宮、5勝1敗、東京ドーム、2勝1敗、ベルーナドーム、3勝0敗。地方主催、エスコンフィールド2勝1敗、バンテリンドーム、2勝1敗、敵地、横浜スタジアム、11勝21敗、暗黒の地、新潟、1勝7敗、難波観戦。楽天とリーグを変えない?パリ五輪で野球やるためにハマスタ貸しますよ。新潟で一つ勝ってるんですね、知らんかった。ホームで勝ってください。一番下の行2戦率。なんという戦績だ。オイシックス勝てる説。新潟開催ほんまやめようしろめ。7位去年とまらく。神宮強ー。新潟エグすぎる。オーナー、オーナー。ホームで弱いとか意味ないよ。妙だな。移転フラグ。本当に爆破しないでも誰か爆破予告して他の球場で試合するようにしたら優勝できんか?工業的に誰も得戦やんけ。シュニドラを見習えや。ホームに見に来るファンは何を楽しめばええんや。なんでこんなにホームで弱いんや?ハマスタは阪神のホームやし、明らかに異常じゃねえか。ホームでは安明優先的に出さなあかん指示とかあるんやろ。やっぱ欲しいの死骸が内野のあちこちに埋まってるからなの。選手も口に出さんだけで球団のイベントラッシュに飽き飽きとしてるんやないか?筒香が守備してるからじゃね?交流戦のビジター成績知らんけど。ビジターの最強球団がホームで半分も勝てない?明らかに異常じゃねえか。日向坂がライブしてからホームで弱いらしいな。ここ数年強かったからイベントとかは関係ないんだよな。ハマスタ広島とかいう世界最強チーム。ここまで極端ではないが中日も今年はビジター勝率のが良くてバンテリンじゃ勝ててないよな。やっぱり横浜は攻めてる方が勝に合ってる守るのは勝に合ってない。日曜に弱かったりオーナーに喧嘩売りまくる球団。